ルトをお確かめください。お子様のシートベルトも合わせてご確認ください。お子様のベルトも合わせてご確認ください。
着陸に備え座席の背、テーブル、肘掛けを元の位置にお戻しください。福岡空港に着陸いたしました。引き続きシートベルトをお締めいただき、シートベルト着用サインが消えますまでは座席にお座りのままお待ちください。これより先はすべての電子機器をご使用いただけます。なお、携帯電話などはマナーモードに設定の上、通話はお控えください。座席上の物入れを開ける際、手荷物が滑り出ることがございます。十分にお気をつけください。ご利用いただきましてありがとうございました。お降りの際、お手元にお捨てになるもの、ご不要なもの、またご使用になりました毛布がございましたら、最前方客室乗務員にお渡しください。
皆様、今日は定刻よりも早いご到着でございます。今日も航空機の安全運航並びに定時運航にご理解とご協力をいただきましてありがとうございました。飛行機が停止いたしましても、頭上のシートベルト着用サインが消灯しますまでは、シートベルトをお締めのまま座席でご支度ください。